壁際に寝返り打って背中で聞いている。やっぱりお前は出てゆくんだな。悪いことばかりじゃないと思い出かき集めカバンに詰め込む気配がしてる。行ったきりなら幸せになるがいい。戻る気になりゃいつでもおいでよ。せめて少しはカッコつけさせてくれ。寝たふりしてる間に出て行ってくれ。バーボンのボトルを抱いて夜更けの窓に立つお前がふらふら行くのが見える。さよならというのもなぜかしらけた感じだし、あばよとさらりと送ってみるか。別にふざけて困らせたわけじゃない。